あ、ごめんね、忙しい時に時間もらっちゃって。あ、どうぞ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 、座って座って。え、何飲む？あ、チャイ。オッケーオッケー、チャイね。奇遇。あ、バイヤーバイヤー、ドーチャイ。いや、ドって2って意味だから。オッケー。今日わざわざ呼んだのは、我々が推奨しているクリームをぜひご紹介したくて呼んだんだよね。時間ありがとう。ぶっちゃけさ、お姉さん美容とか興味ある？あるよね。女性ってみんな美容に興味持ってんの？俺知ってんだよそれ。けどぶっちゃけ美容法もお金かかって効果ないってやつ多すぎない？多いよね、信用できない美容法。俺それ許せないんだよ。うちがおすすめしてる美容法全然そんなことないから。聞いてほしいんだけど、お姉さんがニキビとか切り傷とか肌の悩みに塗ってほしいクリームの話なんだよね。これ全然怪しくないよ。いや本当に怪しくないの。ただインドのアーユルヴェーダっていう伝統医学を使った薬なんだよ。アーユルヴェーダって何か知ってる？知らないよね。アーユルヴェーダってインドの昔の言葉、サンスクリット語で、アーユスっていうのが生命っていう、それでヴェーダっていうのが科学って意味なの。そう、生命の科学って意味なんだよね。いや本当に怪しくないの、全然怪しくないの。だって WHO って知ってる？そう、世界保健機構も認めた伝統的な医学なんだよ。で今日紹介するのがこのカイラシクリームっていう薬なんだよ。そう、さっきも言ったでしょ、ニキビとか切り傷とかそういうのができたらすぐ塗ってほしい。必ず塗って、1日じゃダメ、2日3日1週間ずっと塗り続けてほしいの。そしたら絶対治るから。じゃあこれ早速開けてみようか。で開けると、ごめん俺さっきさ我慢できなくて使っちゃったんだよね。だからちょっと減ってるんだけど、中身はこんな感じ。それでちょっとねこう取るんだよ。全然大丈夫。もう直接、これすごいのが直接触っても大丈夫だし食べても大丈夫なの。だってさ、ほらニベアとかさ有名な薬でもさ食べたらダメじゃん。けどこれ食べてもいいの。触り心地はちょっとザラザラしてる、ちょっとザラザラしてるけど、このザラザラがいいと思うんだよ。例えばね、まあじゃあここに傷ができました。うん、ここにこうやって塗ってくんだよね。匂いは全然しない。逆にいい匂いがする。ちょっとなんか植物の匂いがするっていう感じかな。これ化学物質とか一切使ってなくて、本当に天然のものしか使ってないから全然変な匂いしない。こうやって塗ればいいので、これ例えば不眠症の人とか顔とか胸とかに塗っても鼻の通りが良くなるんだって。すごいよね。目の周りに塗っても目の疲れとかも取れるんだって。ほんと、いや嘘じゃないの、本当に大丈夫ね。これね、こうやって塗ってあげるの本当に、ああすごいよ、すごい気持ちいいの。これ実は下痢とか腹痛とかにも効くんだって。そう、だからさっきも言ったけどこれ食べれるの。うん、味はね何の味もしない、匂いもしないし、むしろなんか口の中に入れたらサラーって溶けていく感じ。サラーってサラー、いや違う違う、このクリームを買わせようとしてるんじゃない。いやいや、うち業者じゃないし、そもそもこのクリームを買わせようとしてるんじゃない。ただいいから勧めたいの、ただそれだけ。そして今日限りお姉さんと会うことはない、寂しい。インドの薬局にさいっぱい売ってるから、インド来たら絶対買ってみてよ、このカイラシクリーム。絶対だよ、約束ね。